発達障害という才能を伸ばす。どうも、発達障害カウンセラーのかずきです。本日は、なぜ ADHD の人が仕事が失敗だらけなのか、そして、じゃあどうすればうまくいくのか、という裏技についてお話しいたします。僕ら ADHD なんかを持っていますと、まあ、とにかく仕事がうまくいかない。失敗だらけ、人間関係もうまくいかない、もう常にポンコツみたいな形で肩に狭くなってしまいますよね。僕なんかだと3社連続で3ヶ月でクビになってしまったりとかね、アルバイトも1年持ちませんなんてことがありました。なおかつですよ、立ちが悪いことに最初はなぜかちょっと面接でいい風に見られたりするんですよ。多動性の ADHD も入ってるから。でも蓋を開けてみたらもうミスだらけみたいな、なんで普通のことが普通にできないのってむちゃくちゃ怒られたりするんですよね。まあそうすると、やっぱり自分はポンコツなのかなとか、普通のこともできないのかなって落ち込んでしまうなんてことがあるわけですよ。だからこそ、じゃあなぜそれが起きてしまうのかという理由を理解し、どうすればそれを対策を打てるのかというところですね、理解していけば、もう7割8割というのは防ぐことができるんですね。いやまあ別に結論だけ教えてもらえればいいからっていう方もいらっしゃるかもしれないんですけども、小手先のテクニックでなんとかなるほど僕ら発達障害の人というのは簡単じゃないですもん。もう大変なんですね。その根本の理由っていうところを意外と見落としがちですので、そもそもの原理原則というところをですね、皆さんに今回この動画で理解してもらえればと思います。最後まで見ていただきましたら、ちゃんとね、あなたが職場で生きやすくなってきますので、しっかり見ていただければと思います。というわけで、仕事がうまくいかない ADHD の人の特徴を一つ目というのが、やる気がありすぎるということなんですね。なんかよく不注意とか多動性とかそういうこと話すんじゃないのって思うかもしれませんけども、そもそもですね、そのマインドであったりとか、あり方、考え方、という認知っていうのがちょっと歪んでいたりとか、その場にふさわしくないから大きな失敗をしてしまうってことが実はあったりするんですね。これやる気があるどういうことかというと、大きな目標というのを見すぎてしまうんですね。いや目標あることっていいことじゃないのって思うかもしれませんけども、多動性優位と不注意優性型っていうのはいろいろねパターンがあるんですけど、特に多動性の方なんかはモチベーション最初特に高いし、新しい刺激っていうのが快感になってしまうから、この業界を変えてやるぞぐらいなんですね、目標を持ってしまうことが多いわけです。実際僕なんかもですね、介護をやったことがあるんですけども、一切介護の経験なのに介護業界を変えてやるみたいなことを言ってね、熟練のおばさま方にですね、うわーって惹かれたことがあります。でこれで仕事できてたらいいんですよ。ただそんな大きなことを言ってしまいますから、小さなミスなんかで結構失望されることってのがありますし、目の前の小さなタスクですよね、例えば介護であったらおじいちゃんおばあちゃんのおむつを替えてあげるとか、食事を介助してあげるとかというところに気持ちが入らないというか、俺はもっとでかいことがしたいんだみたいなふうになっちゃうわけです。ただでさえ仕事ができないのにでかいことを言ってうまくいかない、で失敗が目につくっていうと、職場では基本的に嫌われていきますから、あなたを助けてくれる人はいなくなる。するとどうなるか、プレッシャーなんかでミスは乱立していって、どんどん肩身が狭くなり仕事を辞めてしまうなんてことにつながるわけですね。やる気があるということはとてもいいことのようではあるのですが、仕事っていうふうになった時にこのやる気って実は足を引っ張ったりします。やる気があろうとなかろうと、同じようなモチベーションでパフォーマンスをある程度一定に保てていた方が、サラリーマンとか勤め人としては優秀なわけです。だからこそ ADHD の方というのは特にここの部分は気をつけていただき、じゃあどうすればいいのって言ったら、もうとにかく最初は謙虚に、大きなことは言わない、先輩方すいません助けてください、自分そんな仕事できないんでって言いながら、下手で出ていくようにしていただくと、だいぶ生きやすくなっていくかと思います。そう、僕たちは自分一人で頑張るんじゃなくて、周りの人にサポートをされながら仕事っていうのをこなすことが大事になってくるんですね。ちょっとミスが多いですとか集中力がないですっていう目先のことではなくて、その前提として僕らというのは気をつけなければいけないことがあるんだよっていうのを覚えておいていただければなと思います。ADHD の方は特に、まあ、生地コミュ力があったりしますんで、期待されちゃうんですよね。真面目だとかって言われたりとかしてね。それで何度も僕は失望されてきましたので、注意が必要です。はい。思い当たる節ありましたでしょうか。
そしてうまくいかない特徴2つ目というのが優しいというとこです。またなんかこれねいいとこじゃないかって思うかもしれませんけど、これがねまた勤め人だと足を引っ張ることがあるんですよね。本当に今日はマインドあり方の問題です。特に発達の傾向がある方、発達障害を持っている方というのは仕事がうまくいかない認知あり方考え方になってしまいがちなんですよね。そして優しいことの何が問題なのかっていうと、この優しすぎてしまうということがやっぱり足を引っ張るわけです。どういうことかというと、例えば周りの人に気を使いすぎてしまったりとか、いろいろなことを考えて結局何もできなくなってしまう、頭が真っ白になってしまうなんてことが ADHD の人はあるんですね。やっぱり仕事ってマルチタスク、つまりいろんな仕事を同時にこなさなければいけないということを求められるんですね。僕らは脳機能上発達障害の方というのはそういうのが苦手なんですよ。なのにもかかわらず目の前のことだけじゃなく周りの人のこととか、まあ、お客様のこととか自分の目の前のこととかっていうのをいろいろ気遣って、しかもまあ軽くね見ておけばいいぐらいじゃなくても全力で全てに力を注いじゃうから、そりゃうまくいかないよねと。普通の一般の方なんかもそんだけ全てに全力を注いだらうまくいかないんですよ本来は。でもその力配分とかも下手くそだからやっぱり目先のことがおろそかになっちゃって失敗しちゃうんですよね。そう、本当に今お話ししてることって素晴らしい長所でもあるんだけども短所にもなってしまうということなんです。じゃあこれどうしたらいいのっていうと、もうとにかく一つ一つ終わらしていくっていうことが大事になってきます。え、そんなこと、なんかもっと面白い裏技ないのって思うかもしれないですけど、まあ裏技は後ほどお話しするとして、まずここやってください。ここができてないと話にならないし、そもそも仕事でうまくいかないなって思ってらっしゃる方はこれができてないから、それくらい僕らにとってはこれ難しいんですね。一つ一つ終わらす、途中で気が散って他のことをやったりとか、まあ頼まれて他のことをやったりとか、常に他のこと考えてるなんてことよくあります。いや、そんな会社だったらねシングルタスクなんて無理だよって思うかもしれませんが、いろいろ頭がとちらかってしまうっていう傾向があるがゆえに、ちょっと目の前のことを一つずつ終わらしていこうっていう風に意識するだけでだいぶやりやすさって変わってきます。で、人から頼まれたとか先輩からなんか言われたって言ったら、もうそれをとりあえず中断してやめてしまって、完全にその中で言われたことをまず一生懸命取り組むっていうように、マルチタスクは避けられないんだけども、なるべくその時間時間の中でシングルタスクをやっていくっていう風にすれば、ある程度やりやすくはなっていきます。まあこれはいわゆる仕事のやり方だったりとか処世術だったりもするんですが、本来であればいいところも悪く足を引っ張ってしまうっていうことが会社ではありますので、注意していってください。そして最後、うまくいかない ADHD の人の特徴3つ目というのが、おしゃべりというところです。まあこれも一見いいところではありますし、 ASD とかね、まあ不注意有性型の ADHD の方だったらおしゃべりが逆に苦手だったりもしますから、いや雑談って大事なんじゃないのって思うかもしれませんけども、多動性 ADHD の方の場合はですね、雑談をしすぎてしまったりとか変なことを言ってしまうなんてことがあるわけですよね。そもそも会社勤めの方というのはある程度職場でのコミュニケーションというのを図って、いろんな人に助けてもらいながら仕事をこなしていく、組織チームで頑張っていくからこそコミュニケーションを取ることも仕事のうちだなんて言われたりもするんですけど、ってか僕が言ってるんですけどただおしゃべりのしすぎっていうのもまた問題だったりするわけですね。そう、結局は友達ではないので距離感が大切なんですよ。上司の人にタメ口を使ってしまったりとか慣れ慣れしくしてしまうと、人によってはこの人失礼だなって言って煙たがられたりとか、あとよくあるのが男の人の方が話しやすいんですよねって言って男の人と喋るじゃないですか。そうするとおつぼねさんとかが、あの人はなんか職場の人気の人を狙ってるみたいなことを言われてむっちゃ嫌われたりするんですね。もうそうなったら会社勤めの人はもう罪です。おつぼねに嫌われたらもう罪なのでそういったところですね、やっぱりコミュニケーションというのをうまくやらなければいけないわけです。
でもこのうまくというのがまた僕らには難しい。どういうふうなコミュニケーションを取っていったらいいのかというのはね、以前いろんな動画出させていただきましたので、こういったところを参考にしていただきたいんですけれども、一生懸命頑張っていたとしてもやっぱり嫌われてしまうとか、ちょっとしたミスなんかでさえもうガミガミに怒られてしまって職場での居場所がなくなってしまうなんてことがやっぱり発達障害を持っている方というのはよくありますので、このね3つというのを気をつけてもらえればなと思います。そしてじゃあより具体的にこの職場でねうまくやっていくにはどうすればいいのというところですよね。結局まあ何か裏技が知りたいとか手っ取り早い方法が知りたいってことがあるわけじゃないですか。もう絶対にやってほしいことっていうのを、まあ、続きの動画として3つご用意いたしました。ちょっとヒントお話しすると、結局発達障害って脳機能不全、脳機能がうまく使えていないことが原因なんですよね。だからこそよりそのパフォーマンスを上げるというか、脳機能がうまく使えるようにしてあげることが大事なわけですよ。言ってしまえば僕らの感情であったりとか、まあ、体のパフォーマンスなんてのもそうですし、思考力っていうのもやっぱ全て脳なんですよね。腕なくなっても死なないけど、脳とっ払ったら死ぬわけじゃないですか。考えることもできないしね。だからこそその脳機能っていうのをね、最大限に上げる方法っていうのを続きの動画でお話しします。こちらの動画の動画説明欄にある公式 LINE に登録していただきまして、今回のキーワード脳機能1というのを入れていただきますと、発達障害 ADHD を持って悩んでいるんだよという方が劇的に仕事がね、こうミスが減ったりとか、職場で認められるようになったりとか、生きやすくなる方法というのをお話ししておりますので、ぜひとも合わせてご覧になってください。これが本当にちゃんとにできてたら、間違いなく変わるから、約束してもいいです。ぜひ実践していってください。僕は普段このようにあなたの人生がより良くなるような動画というのを投稿しております。さらに多くの方がこの動画を見て幸せになれますように、この動画の拡散およびいいねボタンをお願いします。また僕は発達障害の認知を広めていって生きやすくなっていく人を増やそうとチャンネル運営をしております。このチャンネルが大きくなればなるほど、あなたに提供できること、助けられる人というのが増えていきますので、ぜひともチャンネル登録をお願いします。発達障害持ってますよね。大変なこと、うまくいかないことたくさんありますし、会社勤めに、まあ、地獄だとは思うんですけども、もうむっちゃ地獄が、まあ、天国とまでは言わなくても、まあ、現世ぐらいのね、地獄天国の、あ、いや、現世ぐらいのね、ところでですね、生きやすくなるように今日のことを実践してもらえればと思います。あなたの幸せ、これより応援しております。以上、かずきでした。